どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、パパタラです。というわけで今回なんですけども、実は愛人がいた、それでも今では結婚して子供もいるフランクリン・クリントンの正体に迫りたいと思います。1988年生まれの本名フランクリン・クリントン、モデルになったのはショーン・フォンテーノさんです。そして愛車はバッファロー S ということで、まあかなりね音がいい、車両となってます。そしてフランクリンの家族なんですけども、父は蒸発、そして母は麻薬中毒で他界しているということです。10歳の時から働き始めていて、カラーギャングファミリーズに所属しています。母の妹デニーズ・クリントンと暮らしているということで、このデニーズ・クリントン結構お茶目なところありますので、フランクリンとのやりとりぜひ注目してみてください。また幼馴染で元彼女のタニーシャ・ジャクソン、脳外科医のジェイデンと交際しているということなんですが、他人者は数年後オンラインではフランクリンと一緒になっている説が出ています。幼馴染で大親友のラマー・デイビス、彼もまたカラーギャングファミリーズの一員です。結構大暴れすることがあります。そしてなんとですね、 GTA のストーリーの中盤から後半にかけて出現する愛人と言われているのがこのキャラクターなんですけども、まあ他人者よりね可愛いんじゃないかと言われてます。ごく稀にタクシーに乗ってフランクリンの家から出ていくところを見ることができると言われています。そしてフランクリンはマイケルとトレバーの仲を取り持つ好青年に見えるんですけども、実は結構な悪人ぶりで、さらに公然わいせつで逮捕歴もあり、そしてサウスロスタントスの貧民街から成り上がっていき、ついにはオンラインでも成功しているというね流れになります。フランクリンの家の前によく出現するトーニャ、古くから知り合いでデイビス高校の先輩、そしてレッカー業を営んでいるとされています。彼氏の JB は役中、そしてトーニャも同じく役中と言われています。じゃあフランクリンって本当はどんな人なのかということで、 GTA を始めた時に一番最初のシーンですね、マイケルの後ろをなんとラマーとフランクリンが通ります。実はスキップしがちな初めのシーンで、マイケルとフランクリンたちは会話を交わしていたということです。そして相棒のラマーは結構おっちょこちょいで、人をイラつかせてしまう可能性があるんですけれども、そんなラマーフランクリンと一緒に独立を目指していて、結構イカれ具合とギャングらしい行動をしていきます。そんな二人の生活は普段から窃盗や銃撃戦ばかりです。そして一番初っ端から車を窃盗して、レースのようなことをしてシミオンの元へ車両を届けます。どうやって2人は成り上がっていくのかっていうのがこの GTA5 の面白さかもしれません。実はこの2人は悪徳シミオン・イエタリアンのオートショップで働いています。そして今日もまたお客さんが1人います。シミオンはお客さんを平気で騙すのでカモみたいな感じですね。そしてちょうどマイケルの息子ジミーが騙されているところでした。そんなところからスタートです。ジミー、そしてマイケルについては説明欄にマイケルの正体編っていうのがありますので、よかったら参考にしてみてください。結構ジミーもぶっ飛んでるので面白いです。そしてフランクリンは別れたタニーシャのことをいつまでも引きずっていて、ラマーによくいじられています。まあ男はね未練たらしいのはしょうがないかなと思います。ある日フランクリンはシミオンに車やバイクを回収する仕事をいつものように任されます。というか回収というのか強奪に近い感じですね。フランクリンはシミオンの店で優秀社員の賞をもらっていました。実はすごく根が真面目なフランクリンなのかもしれません。将来的にもずっとこの賞を持ち続けていることがわかります。そして車やバイクのローンが支払えなくなった客から回収というか強奪が仕事という感じで、相手もギャングだったりする場合が結構あります。今回も黄色のカラーギャングバゴス、エステバン・フィメネスからバガーを回収しました。このバガーは本来は緑色です。この車両はラマーからフランクリンの手に渡り、フランクリンは愛車の一台として持っていくことになります。そして今日もまたシミオンの仕事を真面目に手伝います。今回はマイケルの息子ジミーの車を回収することになりました。しかも回収の仕方がその家に行って強奪してくるっていう感じなので、フランクリンは屋根からよじ登り、そして家族がいるにもかかわらずこの PJXL という黄色い車両を奪っていきます。しかし後部座席にジミーの父親マイケルがなんと隠れていて、逆に脅されてしまうことになり、そのままシミオンの店に突っ込めと命じられます。言われるがままにフランクリンはシミオンの店にこの車両で突っ込んでいきます。
この後シミオンはマイケルによってボコボコにされてしまいます。これをきっかけにフランクリンとマイケルは行動を共にするようになっていきます。ではフランクリンの母の妹デニーズと暮らしているんですけれども、この家にはどんなものがあってどんな隠し物があるのかっていうのをねちょっと見せていきたいなと思います。 GTA の過去の作品に関わるものもあったりします。まず一つ目、ギャング仲間の家っぽいのが飾ってあります。まあ結構仲間思いっていうところは強いんじゃないかなと思います。そしてちょっと珍しいのがサンアンドレアスに登場した歌手のポスターが貼られているということです。さらにですね、フランクリンの母の写真かなっていう、2人とも昔の写真っていう感じですかね。フランクリン若干若い感じです。またサンアンドレアスに登場した人気ラッパーの CD やポスターレコードも存在します。また過去に登場したことない歌手もあったりもします。そしてリビングの方にはフランクリンの母親の写真も飾ってあります。またフランクリンが子供の頃ですね、幼い時バスケットボールを持った写真などもあるのでぜひ見てみてください。 GTA 4に登場したスーパーヒーローのフィギュアも飾ってあります。実はロスカス中央の近くの美容室の隣のフィギュアショップの2階のところにも等身大があったりもします。デニースは骨盤底体操のインストラクターの資格を持つとされていて、自宅で教室を開いていることもあります。まあちょっと卑猥なワードも結構出てきちゃいますね。実はラマーの犬だったチョップ、ラマーのようにこれ以上アホにならないためにフランクリンが飼うことになると言われています。実はラマーの犬だったんですね。愛犬チョップと一緒にギャングを退治するというねミッションもあったりします。今回は紫のカラーギャングを誘拐するということなんですけれども、チョップが大活躍して捕まえることができます。本名不明の D を連れ去ることになります。紫のカラーギャング、バラスです。そしてこれをきっかけに今後ギャングの抗争とか事件とかミッションが起こっていきます。次のミッションではもうギャングの抗争に備えるために武器を買いに行くとかっていうところから始まり、なんとここでもう待ち伏せされていて、まあ、罠にはめられるみたいな感じですね。その場は先ほどの D は射殺されてしまいます。でこのあと銃撃戦が激しくなります。結構初心者さんはハードかもしれません。こんな危なっかしい生活を毎日送っていたせいで他人者と別れたとも言えます。マイケルと出会い、いろんなことにさらに巻き込まれていきます。もうギャングの抗争どころではなく銀行強盗とか、まあ、いろんなことに、チャレンジしていくようになっちゃいますね。そして2人は FIB のデイブに仕事を頼まれるようになってきます。まあ、なかなか面白い強盗シリーズというのはたくさんあるので、ぜひ、GTA5 のストーリー編をチャレンジしてみてください。また暗殺したことによってその頃ニュースでのセリフからトレバーはマイケルの生存を疑い始めます。マイケルがよく言っている口癖ですね。そしてトレバーはこの後ロスサントス市街地へ行き、マイケルと再会、マイケルの娘の救出に向かうことになっていきます。頼まれた仕事は全部真面目にこなしてしまうフランクリンなんですけれども、レスター・クレスト、強盗計画の立案プロ、そして頭が切れるが相当ぶっ飛んでいる人に暗殺の依頼などをされるようになります。レスターはライフインベーダーの社長を嫌うあまり携帯電話で暗殺したり、犯罪の隠れ蓑の縫製工場を買い取ったりもします。ゲームやハッキングが得意で、デイブとマイケルの裏取引もハッキングで見抜きます。マイケルはレスターを FIB に売らなかったことでマイケルを信用しています。体調が悪く喘息持ち、そして抱きつかれるだけで激痛が走るとも言っています。普段は杖をついていることが多いです。フランクリンはレスターから暗殺の仕事を頼まれるようになってきます。これが暗殺シリーズの始まりですね。高校時代の先輩トーニャにレッカーの仕事を手伝わされることも結構あります。常にトーニャはハイになった状態なので、まあ、結構イケイケな会話とかが面白い部分もあるし、ちょっとやべえなっていう感じもあるかもしれません。まあ簡単なミッションなんでチャレンジしてみてください。そしてなんと、ハオ、ロスサントスカスタムの従業員で、ラマーによればこの町一番の整備士だそうです。
かなり親切で男気のあるキャラクターフランクリンにレースでは憎まれ口を叩くんですけども、レースが終わった後フランクリンが勝つたびに褒めの電話をしてくるというところがあります。愛車はペナンプラ、運転が得意で、同じくフランクリンも運転が得意で特殊スキルが使えます。主にストリートレースを開催するキャラクターで、オンラインではハオスペシャルワークスとしてさらに整備士の技術を磨いて再登場するまでになっています。例えば車を完全コピーなんていうのも可能だったりします。フランクリンはトレバーと仕事をすることもあったりします。で、今回は取引に行くんですけれども、その時のギャングを相手に取引するときに、普通にラマーと、フランクリンだけだったら騙されちゃうところなんですけれども、トレバーの経験と鋭さによって役に立ち、相手が取引を、まあ、ごまかそうカモにしてやろうっていうところを、見抜きます。で、騙されずに済んだんですけれども、この後激戦になっていきます。さすがトレバーっていう感じのところも見えるし、まあ、トレバーが騙す側だったらそうするのかなっていうところはすぐ推測できるんじゃないかなと。まあ、かなり激しい戦いですね。これもギャング構想の一つです。3人はいろんなミッション、強盗ミッションなどをこなしていきます。それぞれの強盗ミッション、その後 GTA オンラインにもつながるようなものもあったり、関連づくものもありますので、ぜひチャレンジしてみてください。そんなトレバーとフランクリン、今回は GTA 5のラスボス的なデビン・ウェストンからの依頼で、今回は警察ヘリの特殊な機能を使ってターゲットの車を見つけます。この特殊な機能なんですけれども、上空から身分証をスキャンできて盗聴もできる、そして過去の犯罪歴も見れるということで、いきなりフランクリンに当てると公然わいせつと出ます。ここでフランクリンはこういった犯罪歴があるというのが判明してしまいます。トレバーは上空から、そしてフランクリンは地上からこのターゲットを回収しに行きます。まあ、ずっと追いかけていって、立体駐車場で Z タイプというね、古いね高級車を回収していきます。オンラインにも似たような機能を使うときありますけれども、多分ねストーリーの方が機能は豊富かなと。で、デビンの仕事をこなすんですけれども、だんだんと不信感を抱くようになります。というのも、仲間であるマイケルとかトレバーのことをデビンは悪く言うことが多いんですね。またデビンの専属の弁護士モリーという女性がいるんですけれども、ソロモンの映画制作を邪魔するような行動を起こすので、結果的にはむごい死に方をしていきます。で、モリーからの依頼で映画の撮影に使われている車両を盗めということで、今回はあれなんだか見たことあるんじゃないっていう車両になります。まるで007ジェームス・ボンドのようなコスチュームを着た俳優をまず気絶させ、そのコスチュームを奪うフランクリン、結構パツパツなスーツです。で、このままですね、撮影現場に乗り込み、助手席に女優さんが乗っているにもかかわらず、このままボンドカーを盗んでいきます。まあ、すぐに見つかってしまいますね。で、なんと運転していても助手席で女性が邪魔するので急ハンドルを切ったりもします。また特殊な能力というか機能があって、まきびしを撒いたりとかできるので、まあ、まるでジェームスボンドを味わえます。まあ、これより進化したものがオンライン上では、JB700W っていうのがね、多分販売されていると思います。あるミッションをクリアすると、マイケルとトレバーは一時的に田舎に身を潜めることになり、使えなくなります。で、その間何をやってるかというと、ここではあのトレバーがマドラッゾの奥さんを連れてきてしまったので、これを機に2人は仲が深まるということになります。まあ、これもカヨペリコ強盗につながっていきますね。またトレバーはとにかく豪快な感じです。まさかこんな方法で侵入するのっていうことをやったり、まあ、まるでワイルドスピードみたいに車で落下とかもできたりします。後にフランクリンは豪邸に引っ越すことになります。デニースはそのまま、その家に住んだ状態ですね。フランクリンの部屋は綺麗さっぱり空っぽのような状態になっているようです。そして元彼女は別れてもなんだかんだ結構フランクリンのところに来ます。で、今回来たのは結構重要な用事で、なんと親友のラマーが誘拐されたということなので、救出しに行くことになります。これもトレバーとマイケル、フランクリン3人で行くになります。無事ラマーを救出して街に帰ると、ラマーはちょっぴりね、最近フランクリンが構ってくれないから寂しいっぽいようなことを言ったりもします。
ラマはもっとね、構ってほしいんだと思いますね。そして FIB のデイブは次々とフランクリンに仕事を依頼するようになります。これもまた FIB 特有のミッションとかもあるので、普段入れない建物に入るのも結構面白いです。またフランクリンの中ではハテナのマークのところに行き、有名人のパパラッチの仕事をすることもあります。これ結構ね、激しい映像のものとかもありますので、まあ、日本版は多分規制かかってるんですけども、北米版とかはちょっとね、アウト的なね映像も結構あったりするのが GTA5 ですね。最終的にはフランクリンはマイケルかトレバーどちらかを始末するシナリオもあります。全員生き残れるパターンもあります。そしてマイケルを倒してしまった場合、マイケルの家族から何を言われてもシラを切り通すところから結構極悪なんじゃないかとも言われています。しかしその後 GTA オンラインにもまたフランクリンはやってきます。ここからは GTA オンラインの内容になります。年を重ね、落ち着いた雰囲気でエージェンシーを構え、それでも昔の名残のアイテムはいっぱい部屋に飾ってあります。今回オフィスなんですけれども、ちょっと懐かしいねショーがありますね。それ以外にもたくさん、あれこれフランクリンの部屋にあったじゃんっていうものはありますので、ぜひ探してみてください。シミオンの最優秀社員賞、結構嬉しかったんだと思います。そしてチョップも未だに元気です。よかったです。さらに愛車バッファロー S はちょっと進化してですね、新型のバッファロー STX に乗っています。ナンバープレートは過去と全く同じになってます。そしてエージェンシーにはたまにラマーの愛車も出現したりしますので、まあ見たらラッキーぐらいに思っておいてください。普段はリーバーだったりすることが多いですね。さらにフランクリンの豪邸はオンライン上でなんとここに車が2台出たりすることもあります。まあエージェンシーに車があるとここにはない状態になるんですけども、ここの赤い車はなんと元彼女だった他人車の愛車と言えます。まあナンバープレートからわかるっていう感じですね。そして家の表札もクリントンとマイケルの名字になっています。またチョップの小屋も以前とは違ってちょっとオブジェクトが増えて、ちゃんと餌とかも置いてある感じになってます。またフランクリンの家の庭は大きな変化があります。どうやらおもちゃ的なのが多くなっていて、極めつけはこの滑り台ですね。ここからきっと子供がいるんじゃないかなということで、ついにフランクリンも家庭を持っている可能性があります。というわけで最後までご視聴どうもありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。Smoke weed every day. Smoke weed.